どうもー、影やんです。今日も、休日ね、料理を作っていきます。中華名菜でまず八宝菜からこう作っていきます。ですね、まあまあ、あの八宝菜、まあまあ中華名菜なんで料理と言えるようなもんではないんですけども、こうまあ作っていこうかなというふうに思います。こういうね、簡単な料理でもね、家族が喜んでくれるんですよね。それがもう嬉しいですよね、作っててね。で、キャベツもこうざく切りの、このもうこれ安いですよ。このキャベツを使ってですね、料理をすると。これもだからそのままもうフライパンにあれするだけなんです。でも便利な時代ですよね。こんなんでね、これ何倍やったかな、合わせたらこれで3人分作れるというね、そういう時代に生まれとるんですよね、ということですね。この料理の前にね、ハイボールを2杯飲んでるんですね。でこれが、焼酎のウーロン割りですね。これをこう飲んでいくと。で飲みながら料理してるんでね、僕のそのストレスというストレスが、料理作るストレスっていうのはもうほぼない状態ですね。ない状態で作るというところですね。簡単ですよね。またここで、焼酎を飲むという。ご飯炊いた？今驚きの事実が分かりました。ご飯を炊いていないという。今から炊くんですけども、まあまあちょっとご飯炊き上がるのに1時間ぐらいかかるんでね、もう料理はね、もう15分20分ぐらいで料理全部できちゃうんで、これはちょっとタイムラグがあるんですけど、まあ仕方ないですね。こういうこともあります。ほんま料理もどきですよね。でもいいんです。これで、一食作らんでいい人ができるわけですからね。それだけでいいことです。こうね、料理作りながらお酒を飲むっていうのはなんかこうね、いい気分になりますね。なんか気分よく。
中華明細の八宝菜はですね、うずら卵が3つ入ってるんですね。で、3人家族にとってはいいですよね。4人家族やとちょっと1人食べれないということになりますんで、3人家族がおすすめということになりますね。まあ、飲みます。ウーロンハイですね。で、中華麺さえね、こうなんか誰かがこうコメントでまずいとか言ってたんですけど、僕は結構うまいと思いますね。そこそこやっぱりいろんな人がね、考えて、作ってるもんなんでね、それなりにやっぱり美味しい味がするんじゃないかなというふうに思います。まあ平均的な味やとは思いますけどね。ということで出来上がりました。この美味しそうな感じ、分かるんですかね、伝わってるんですかね。美味しそうな感じです。以上です。次は酢豚です。では次は酢豚です。これも簡単です。でもこれは玉ねぎを使います。玉ねぎは僕は、これは、もちろん玉ねぎは買ってるんですけども、もう切ったやつじゃなくて自分で切るというね、唯一の料理ですね。料理とかその料理っぽいことをする、のがこの玉ねぎを切るっていう作業ですね。玉ねぎってうまいですよね。よくサラダにね玉ねぎを入れてもらうことがあるんですけど、いや美味しいですよね。玉ねぎは血液をサラサラにするとも言いますし、なかなか体にとっていい、いいですよね、これ酢豚もうまいと。これはね、うちの父親がね大好きなんですね。これちょっと休憩というか、焼酎を飲ませていただきます。来週はね、ちょっと中華明細がちょっとになってで、ちょっとこうなんかね、自然食品というかね、そういうの売ってるとこありますよね。そこ行ってですね、なんか例えば豆腐にこれかけたらいいんじゃないかとか、そういうやつをやっていって、ちょっとこう懐石料理ではもちろんないんですけども、こうこのおかず大皿2品ポンポンと出すような感じじゃなくてですね、もうちょっとこうなんですか、どうですかね、健康にいいというか、健康にいいというか、まあなんかこうもうちょっとその食を楽しむような感じのもんをやってもいいかなっていうふうにちょっと思ってます。
これニラシューマイなんですけど、これをね、これ電子レンジでチンするだけなんですけど、これが結構そのみんなそれなりに食べるという、ほんで気に入って買ってるっていうやつですね。これちなみにコスモスで買ったニラシューマイです。これはですね、もうこうやって電子レンジで温めるだけです。いい感じです。いい感じで、酢豚が出来上がります。まあまあ、今週のね、休日の料理もね、無事終わりそうですね。おもろいですわ。ちょっと焦げ感がありますけども、出来上がりました。今日は以上です。ありがとうございます。